面白かった。リフォードお願いしまーす。さあ、時を戻そう。じゃあ皆さん、僕の声かけてこのね、このタピオカを開けてくれ、このベビータッピー入れてくださいね皆さん。はい、いきますよ、せーの、ベビータッピー。せーので、いただきます。まっ、音は音ない方がいい。音つけると連絡したくなる。そういう時だけ幸せになりたい。でででで、セルフ、三島修造と言いなさい。愛呼ばらない。そこみんな言うよな。ちょっと違う、思ってみようかな。人が優勝、それ最後にめといてほしかった。ということで、2月、また皆さんお疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。意外にもうちょっと切り替えさせてから始めようよ。怖い怖い。2月お疲れ様でした。はい、大丈夫ですよ。ということで、2月お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、鮭うま。何話してもいい。鮭うま。これ美味しい。編集するの邪魔じゃん。意外にこの期間で毎日投稿初だった。ないよね。ないね。どうだった、撮ってみて。昨日上がってるはずだから。そしたら昨日気づいてた。昨日俺はごめん、俺は俺が悪い。お父さんの笑い方変や。いやばははは。全員に1個ずつ上げる。優しい世界やな。イカが上げた動画の中で一番好きなんです。俺あの自分が出るせいもあるかもしれない。コラボでやってるんですよ。イカちゃんすげえ動きするから、子供とやりたいなーって言ってたのをなんかつい ここで見てお披露目できたのがよかったね。実際見てもやっぱちゃんと自分出てない。自分出たけど自分が出た補正は抜きにしてもよかった。なんか二人のね、良さがすごい、あれ良かったね。あれもともと立ち寄せやったんやけど、なんか椅子がそこにあったから、まあ、かその場で思いついた感じの椅子使う。そう、なんかギリギリまで酔いどれ知らずか迷ってて、どっちかで、でも、もう行ってきたよ、椅子はあるよってなって、椅子使いました。ガッシュロ、椅子があるから使うっていう感覚になる椅子はいない。ないもん。マジすごいよな。練習もいい。練習も頑張りました。お、そうだ。元が良すぎて、編集いじりようがなかった。大丈夫だ。良かった、良かった。うち全体的にそうだよ。特にこの2人ってさ、お肉性強いよ。葉っぱが絶対いない人だし。ちゃんと個性派だ。それを組み合わせて。確かに、他のチームにおらん感じやん。絶対いないじゃん。絶対いない。唯一無二の感じ。編集だって難しいよね。編集からいろいろ指示を受けましたけど。編集難しい。編集って難しいよね。苦戦したトークじゃないんだよ。いいガブハンド。マジで得意に大人数でやりたいよ。ね、そう、大人数であの感じね。パッとで。はい、あーそこ。じゃあ次、シトニキの動画。どうして知った痛みが未だ。まあもうあと疑問というらしいでやわ。あー俺もそれかな。最後頑張ったんだ。最後のやつここに流そうよ。最後見たい。でもこれ上がる時には絶対見てたから。あーそうだそうだ、最後の見たい。でも先に言ったけど一番経費使いました。多分すいません。歌ってんの。そう、あらあら、これ一人で歌ってんの。すげえすげえ、すごいすごい。この短さでちゃんと作品として成立してるね。何も俺
聞かされてなかったから、なんかパッと領収書見たら、レコーディング代何万円みたいな。ちょっと、これ何って聞いちゃったんだよ。そりゃそれは何になるよね。これ個人企画ですよ。ああ、だからいいや。いつ誰が言ったんや。何のためにレコーディングしてるのって。あんまり変わってないよ、アリアンス。まあ、下のアカペラ聞きたい人はね、またイベント来てもらえれば。アカペラさんにアカペラでこれやらせる。アカペラなんでしょ。今これ見ちゃうとちょっとこれがぶわってきたら、え、ミックスってごめんいくらしたの。ちょっと癖聞きたい。あ、これピーで結構するね。俺もそんなもんね。意外と録音もしてくれるし、ボーム。さあ、今日も元気に怪力体操を始めましょう。川崎の圧倒的怪力体操。めっちゃ違いね。いや、俺でもなんだかんだ最初のくじ引き再現は違うの。あれ一番でしょ。最初ゲシパルト崩壊しすぎて。初動、初動じゃないか。そうなんだよ。あれこれ見たことあるんだよ。見たことあるんだよ。最低かなと思ったんですけど。なんかだからこれじゃないの。いや、これほんと舞台裏みたいな。これださ、一人で公開やってる。そう、俺もそう。グリーンバックだよ。やばいよ、これ5回やったらバックなんだ。褒めてほしい、これは。編集の偉大さを知った一本しかねえのに。誰も言わないところに笑ってるのに。すごいね。そば MVP や。そうですね、MVP。 怪力体操も面白かったです、うん、そうだね。怪力もだから上手。グリーンバックとかやばいもんね。あの動いてるところみたいなの実際に動画で使われた、うん、感じるか。怪力とかえぐいて。この段階やば。横がかる。ちゃんとこうなってる。もう前見えてないからさ。プロじゃん。もうプロじゃんこれ。これずるいわ。頑張ってるから。めっちゃ頑張ってるけど、だって分かってないんだもんあんまり。これは走ってるから。そんなもんで。こわせはアイディアが素晴らしい。素晴らしい。真似できないね。すごいよ。パパに聞いた。俺超久々にサイリウム持ったから、マジで多分半年ぶりぐらい。いやね、やばいぞ。ティップドッグプリディフェスティバル。しかも最後のあれね、画像ここら辺に出てこう。顔アップ。めっちゃ半半に見えた。なんかどれがって企画がちゃんと一番しっかりしてて、そういや、まとまってた。じゃなんかその技術力では正直皆さん勝てないし、こう企画力としてこう見やすいものを作るって内容もそうだけど、こうものとして一貫して4周見てもらいやすいものを作りたいなと思って、同じものを相手4周する。うん、いや、あれよかった。これ樹脂とかね、今後あれ多分参考にするといいと思う。オフボーカルだけの動画見てこんな音あったんだ。そうそうそう、毎回もありそうだな。うん、あれさ、俺が振り付けるっていつもオフボーカル聴いてるから。じゃあこのままシジマーシジマーの見たって俺がなんなんて。あ、でもどれかな。シジニキャーのサイリウムかけてたやつ。あれ、ここだね、サコだったね。あー、あれ、ニューデイ。俺の大好きな、あれなんだ。俺、逆に、あの、アップの動画だったな。あれは、シジマじゃなきゃやろうと。いや、まあまあできんわ。やっぱり、ID 出てるもん。ちょっと、ただ、ゼロ落ちのやつ撮ってるの。これをやっても、作品と成立するのはやっぱシジマだからな。俺、自分で言うのあるけどさ、これ全部衣装違う。あー、ちゃんとコンセプト直したんだけど。大事。ワイコン違うで。
あ、でも全部できちゃうけど。そうだ、考えてないでしょ。考えてない。これから一番好きだ俺。俺もちゃんとピタッとやから。俺もこれやなと思った。流行ってる。ちゃんと流行ってるやつだから。めちゃくちゃだけだったもんね。4回撮ったの。マジやだったな、これ。これすごい。ちゃんとポンするからね、いいんだよな。衣装までちゃんと。ゼロイチ入ってから気づいた服装の大事さ。じゃあ次あれだ、サプのやつ。サプニキ。サプはね、なんかこうゼロイチ。そう、俺も思った。なんかゼロイチがさ、まあ、6人になって7人、8人になった時にさ、ダンサーが増えたじゃん、完全に。どんどん振り付けもさ、幅が広がっていくわけじゃん。もうおたげじゃないとこまで来ちゃったみたいな。で、そこでもなおついてきて、しかも自分で取り入れたのがサプラ。いや、すごいよな。そう、そう、なんか自分らしさをうまくこう落とし込んで表現してる。あ、めっちゃ横でレモンしててはい。まあ、あと一個言うのは、でもタイトルがクソダサかったな。タイトルに言い訳が混じったを感じましたよ。なんか、保身に走ってるな。なんすか。ピークのさ、今のなんかこういうの、こういうやつ。あ、それ、あ、やっぱ私、最後のこうやつがめっちゃ一番好きかも。最後が一番気合入ってるんですか。最後まで、ね、最後まで気合入れる。え、見比べて詰めるの。じゃあ、違うんですね。これすごい。他より1なんで。これでも撮ってってどうだったの。え、これはね、あのね、一日撮影してみて、で即興で今できることをまたしたいなっていうのが俺の思い。え、裏話してや。え、裏話、ね、あの一番右の動画 の、うん、あの後ろにある2つの山めっちゃ編集も全部俺で、うん、あの気づいたのは、即興終わりに俺後ろ向いてあのこうやりがちな、うん、そうだね、やりがちな、うん、そうそうそう、それがね、やっぱね、あの癖で、うん、自分の動き、いやもう全部まとまってるから本当なかなかさ、振り付けを見る機会もないから本当に面白かった。ないよ。そうだね、今後楽しみだね、サプ振り。サプ企画がちょっとね、俺はじゃあ最後、フリーフォード、僕ですね。俺やっぱ一番もうダントツオーロラを食べたこと。あ、そっちなんだ。俺、あれ、いや、そっちか。あれ好きだったね。ワンセルフです。だよね、え、そうだよね。オーロラを食べた。椅子に座ってる派のオーロラ。で、これがしょうもないです。いや、そう、マジそう、しょうもない。結論、やらない方がいい。負けた。正解。じゃあこの後よ。これはこの手でいじんなよ。それはいや、こっからだよ、こっからマジでね、冬報道の良さが出る。全部俺は、まあ、これはここまで良い。今めちゃいいね、冬報道。足干すぞ。何投資やろ。うわ、椅子だ。手が痛い。これ実践見てたけどマジ良かったね。これちゃんとファーストテイクだもんね。これ生で見たらやっぱもっとロー、うん、でもさ、声出しちゃいけないからさ、なんか指定者だといかにも好きとかじゃないけど、いや、わかるわかる。この後、俺の好きなところ、ここ、かっこいいよね。何がいいってさ、これ終わった後最後投げて、ここからまたここに戻る。じゃあ、フリーフォードこういうさ、ループ系のさ、練習がうまいのよ。最後の動画の方がやっぱね、見てて気合い入れてるんだな。いや、あれやばいよね、ワンセリフ。ワンセリフは、シンプルに好きだったし。右上におるんやけど。みんなほっこりしてるわよ。これね、よかったよね。これはもうね、前だってな、フリーフォード気持ちいいんだろ。気合い入れてるんだな。やばいだろ。いやー、もういいわ。今まあいいとこできたんだ。そう、挨拶、そう、挨拶して、挨拶終わった瞬間に全部出てくるところで、飯がもさって言われる。始まりを取る、始まりを取る、始まりを取る。せーの。
っちじゃあ、せーの、2月毎日投稿お疲れ様でした。あさあ、みたいな。さあ、時を戻そう。ポンって全然やる挨拶はした方がいいそれ、名前がこれやスリーツもやる、まあ、一応やっといて、全員で打順から周りで名前を一回やってどれに向かう、あれあれオッケー、こっちに行くよ。せーの、3、2、1、0。ゼロから打ちに始めますの、イカチュン。ストップ。終わってる。シモスキ。リョータ。リョータ。ラペゼント。リゴード。お願いします。イエイ。さあ、時を戻そう。パッ。これで出てるな。